僕の名前はダイヤベンガル猫の男の子です。いつものように自由に家の中で過ごしてます。僕のパパは喫茶店のモーニングコーヒーが好きです。今日も朝ごはんは喫茶店のモーニングでした。これです。美味しそうなモーニングセットだね。パパは早く帰らないかな。一緒に遊びたいよ。パパ、早く帰ってきてね。